皆さんこんにちは。各位观众朋友大家好。台湾ダーのちょこっと台湾語フレーズ、台湾ダー華語講台義のコーナーです。台湾の形をしたキャラクター、台湾ダーと一緒に台湾語を覚えて、台湾の人たちともっと仲良くなっちゃいましょう。今日は褒める表現特集です。褒め言葉はコミュニケーションには欠かせませんよね。では行ってみましょう。真古水、かわいい。主に子供や動物に対して使う言葉です。2回続けて、こついこついということもよくあります。実は台湾語にはおの音が2つあります。おが1つだけなら狭い、おが2つあれば広い、おです。こついのこは広いおなので、口を大きく開けて発音しましょう。では、もう一度言ってみましょう。真古水、ちょ水、これは、とても綺麗ですね、と褒める言葉。人や景色、服に対しても使えます。水が綺麗なという意味。ちょは強調の副詞です。日本語の超に少し似てると考えると覚えやすいかもしれません。では、もう一度言ってみましょう。ちょ水、真顔、ガオは上手という意味。主に相手の能力を褒めるときに使います。台湾の人が日本語を喋ってくれたら、真顔、と褒めてあげてみてください。では、もう一度言ってみましょう。真顔、赞、これは漢字で書くと賛美歌の賛。最高、素晴らしいというベタ褒めの言葉です。台湾の人はこのセリフを言うとき、よく親指を立ててぐっと前に出します。台湾って最高と褒めたかったら、台湾赞と言ってみましょう。きっと喜ばれると思います。では、もう一度言ってみましょう。赞。それではまた次回もお楽しみに。よかったらチャンネル登録してくださいね。感謝大家收看，咱再会。